空と to now。 はい。えどうぞ。はい。今日はカットせえへんからな。リアルでいくからノーカットで。カメラ撮れない。何やったっけ。構造変更ですね。するにあたって、はい。まあ地域によってちゃうんやけど、そうなんかなあれよ地域によってちゃうんやけど、ちゃうんすか。だから一概に揃えとかないけど、なんかバイクが向かいのバイクが。おはようございます。おはようございます。これも使うからで地域によってちゃうんやけど、はい、シートのなんか取り付けボルトをはいはい、完全に埋めんとなんか通らんみたいな。だから構造変更したのにその後にシートを戻せる仕組みだったらあかんってことですね。そうそうそう。戻せないような仕組みになってないと通らないと。そうそう、まあ頑丈なもんで埋めるっていうのもありやけど、そんな頑丈なもんないから、まあ、コーキングでもええやし、だからコーキングちょっと埋めていこうかな。埋め殺し。それとシャコタンしたら絶対イオンが出てくるから、そのイオンの原因をもう分かってるから。分かってるんですか。もう分かってるそれをトラオに直してもらおうかな。俺潜るとか嫌やしこんな寒い季節に潜るとか嫌やから。嫌ですね。だからそれやっていきますっていうのを言って。はい、やっていきます。はい、それではついてるボルトですね。これを取っていきます。シートのやつはどこやった？シートは真ん中のステーがこれで、これがシートベルト、でシートベルト、これシートやったと思うんですけどね。これもか。じゃあシートベルトのやつは置いとこうかな。置いときます。何もせんと、あと棚つけたいからさ、それの固定に使おうかな。なるほど。別に全部埋めなくても通るんですか？知らん。シートさえ復活せんかったらいいと思う。そうか、別にだってこっち殺してないですもんね。取っただけで。ちょっとはい、寒いから閉める。屋根の上のやつ取って、それ成功せんと。成功した。全然違う。寒さが。これも取るんですか？それシートやから取る。なんかやったらきつく締めてない？増し締めしたんですか？いいよ。してないですか？それ復旧したのもトラオやったと思うで。でもこうやって錆びてるからな、きっとシートの取り付けの鉄板があったと思う。そうですね。よっしゃ、A サイズのボルトがいっぱいゲットできますね。何に使う？いや使うことはないかな、あんまり。キュッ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 。ほんまやったら溶接のやつで埋めてしたらもう確実やんな。そうですね。要はこういう感じにしとけばいいってことですよね。そうエブリンの時もそうやった。エブリンの時は全部じゃなくてもいけたんですか？エブリンの時は全部やった。その時は別に棚作ろうとか思ってなかったから。てかあれは初っ端からフラットですもんね。そう
もうあっちも絶対構造変更するつもりで作ったし。うんうん。あとかあれ最初から板引いて、うん、そうそうそう。キャンプ仕様やったんですもんね。うん。そうかそうか。でもあれする前にやっぱり車屋さん確認して、はい。構造変更でキャンピングカーしようと思うんやけどどうしたらいいって言って聞いたよ。うん。ほんだらシート取ってもらって、そのシートがついてたボルトの穴を埋めてくれっつって言われた。よいしょ。なんでこんな硬いんだ。でもほら作るのが好きで、作ってる最中はもうめちゃめちゃ熱があってうわーってやって作るんやけど、はい。作ったらあれやん、ちょっと冷めるやん。作るのが楽しい人はそうなりますよね。そうそう。で俺作って速攻ヤフーオークション流したもんな。そうでしたっけ。そうあ、そうでしたね。うん。中国人が買いに来た。うん。いい値段で買ってくれてよかった。なんやねんバキっつったぞ。ここバキって言ったんですけど。やめてくださいよ。これは踏んでないですよ。やめてくださいよ、ほんと。よし、じゃあ交代。はい。よし。コーキングで埋めるだけやろ。そうですね。あれ抜けねえ。なんだおい。あえ、生ネタ触ってもった。生ネタ。あ、見て。何？穴開いた。え？地面が見える。え？ここ見て。地面なのこれ。うん、明るいやんだって。あ、本当だ。地面見えるところコーキングだけってめっちゃ嫌やな。溶接やっぱした方がいいんかな。コーキング。埋まった。これでええんかね。埋まった。まずはこれでいいか分からんけど、あれしようかね。あれ？これで公認取りに行って、はい。あかんかったらあかんかってでまたね。そっか、このビス入れて頭だけ飛ばすとかね。ああ、まあそうですね。二度と取れへんですね。なんか不安やわ。下が見えるところコーキングだけで止めてるって。え、めっちゃ不安。そうですか。でもなんかここはないとですよね。これなんなの？これなんの？分からんで。虹山はないんですよ。空気抜き。空気抜き。なんかふかしてはる。ブワーン。そっちやって。おい。あ、持ってくれない。硬いな。そう、硬いんよ、そのシリコン。ちょっとでだから、あんまビュッてやったら溢れてくるから。あ、ソフトクリームになっちゃった。あれ指で押さえるから最後。だからちょっとでいい。はい。硬い。そんでええで、そんで。はい。それでええって。それでいいですか？指で押さえるから。ソフトクリーム。これは？あ、指見てこれ。はいはいはい。出てくるから。はい。これは？いらん。これいらないですね。だって穴開いとったんやろ？うん、まあ何の穴かわかんないですけど。はい。よっしゃ。これやろ？それでええろ？これ動画なる？このボルトを取ってなめしてる。コーキング入れてるだけのと需要あるこれ。まあでもあれちゃいます？シートベルトちゃうわ。リアシートをつけれへんようにせんと通らへんちゅうところ。公認が取れへんみたいな。
であとあれですよね、このあとアクセルのね、そうそうそう。ところやらなあかんので、まあ車高が変わったらやらなあかんっていうことですよね。なあ、音がな、ゲシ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 。昔のホテルの音みたいになるやろ。もうそれ以上言わへん。やめてください。何いいですよ。いいですか。まあカラオケはいいらしいけどな、実際の音楽かけたらあかんみたいな。オッケー。ほんでな、こんだけもう奇跡的に。これも埋めた方がいいんじゃん。そうっすね。棚作るんやったらもう一回。棚ここだけ取れるかな。止めよう。止め？棚を固定したらあかんらしいね。確か。固定したらあかん。車検の時にその棚取って車検に行けるみたいな。ああ、はいはいはい。なんかこれも一応言われそうですよね。こういう。あとこれもね。なんでこれは止まってないんだって。どうなんだろう。シートベルトの穴やからって言ったらいいよ。だってシートのやつは止めた。いけるんかな。これだけ埋めようかな。それ読みます？これで。はい。ちょっと俺手にコーキングついてるから。はい。来た。ああ、そんなんして触ったで今。触りました？ほら。ここついてるやん。今ついてなかったのに。つけられたんだよ。ここついてるやん。ちょっと見てたって僕ら。はい。ついてなかったけど、ついたっすね。マジで。はい。穴ある？穴見て。下。これは見えへんな。なんかマフラーとかそういうのがおるんでしょうね。よいしょって。車ボタンにしたから地面までが近いわ。4センチ近くなった。もうちょっと落としたいよ、ほんまはな。ちょっと今なんか中途半端。でも車屋さんも言うとった。購入受けてからまたちょっと落として、それがしっくりいくな思ったらまた購入取ればいい。簡単に言うとあった。よし、OK です。しゃ。はい。こんだけ。奇跡的に目立たん色のコーキングでしたね。ほんまやな。グレー。よいしょ。じゃあ明日周り行こうか。おい。はい。おいしょ。何やねんおっしゃって。さっきから。はい。ではジャッキアップして馬かけていきます。この作業は馬が必須ですね。何すんの？アクセルの付け根からポイポイとイオンがするので、今も言うてるけどな、ミシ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 。それは足が伸びる音でやったりとかですかね。こんなもんかな。向こうの方が低いか、こっちゼロでええんちゃう？はい。
そうですね。よいしょ。いい服着てんな。もらいました。もらってもらったじゃないの。あげてん。押し売りや。ええ服着てるやん。もらいました。いやいや、あげてへん。おどめしましょうか。うん。パコッ。でも朝より寒くないですね。そうよ、もう慣れるんよ、体がすぐにな。なるほど。でもこれから今からまた寒なると思う。太陽の力は偉大やで。太陽。太陽のような人間に。どうします。お、すごい。OK です。じゃあ何をやっていくか説明して。はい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 。お、ちょっとグレッチングですわね。じゃあ、誰かが汚したらどうかな。え？あ、そっか。めっちゃ弾く。めっちゃ弾くやん。本当だ。油が乗ってるぜ。ソーリー道路。お隣さんの玄関前にオイルを流していくやつがおる。紫ですわ。黒煙を吹く。黒煙吹いてんかな。吹いてはないんですよね。最初のかけ始めだけドボッとオイルカスが出ちゃうんですよね。オイル食いが激しいので。昔の NSR そんなんやったな。よし、じゃあそれ布団引いてもらって。このグレーチングの縦長にしたいんじゃん。ほら寒なってきたやん。風が。服返してもらわなあかんくなってくる。え？買い取り不可ですかね。いや多分17。そんな細いの止まってる？あんまりだいたい17か19から近くですね。19か21じゃん。いや、そんなですけども17やった気がするんですね。っていうかインパクトで緩めたらいいんじゃん。ちょっと緩めるだけやで。あ、はい、手でか、はい、ちょっと緩めるだけやし、でもこれやったら浮いてることになるからあかんじゃん。緩めるときはとりあえず緩めて、締めるときはアクセルを上にワンジー状態にして、それで締め付けると。グレーチングの上にジャッキを置くってこと？あんまり好ましくあんまり好ましくないよね。はい、その通りでございます。から片上げずつでいくか。右アクセルバネ下上げて、こっちバネ下上げたらグレーチングはよけれますけど、まあやってみよう。はい、とりあえずじゃあ緩めるところですね。どこかっていうところで潜っていただいて。おい、よいしょ。寒かったら言ってな。寒いですよ。もう負けるわ。
あ、17っぽいね。ゆっくりせいや。ここアクスルの付け根です。こことこうバネが前変えたやつがあって、そこがなんでギシギシ言うかっていう理由も説明しといて。まあ理由はそうですね、至ってまあ純正でついてたアクスルビームになるので、まあ言ったらまあこういう状態でついてた、純正時からついてた、まあ、ここがこいつが根元になるんですね。こいつを軸としてアクセルってこう動くので、よいしょので車高を今こういう感じで、元こういうやつがこうちょっと下がった状態だから、アクセルが上に持ち上がった状態で、今走行してます。だからこう締められてるのにこうなってるから、バネっていうかラバーブッシュが、まあ、本来の可動域の上限で常にあって、そっからもっと上に縮もうとするんで、バンプとかでだから限界を超えてギュギュギュッと言っちゃうと、まあ、他の足回りですね、こういうところとかワンジ締め前の以前の動画で実施したんですけども、こことかと同じように適正な位置でブッシュを締めてあげることによって苦しくない状態ですね。ブッシュが苦しくない状態にするために一旦緩めて、で、ワンジー締めをやり直すと、今の車高に沿ったワンジー締めをやっていきます。うい寒い言うなって。今一回初めて言ったのに俺だって寒いっちゅうねん。よいしょ。あ、取るとこ、いや緩めるとこさっき取ったの中からやろ。そうですね。見えるかな、これ手袋でも見えませんけど、それですで17ミリかな、ちょっと入れてみますね。これやったら純正とかこの車高やったら意外とジャッキアップ線でもいけたかもですね。17です。はい。でなんとですね、なんとこのソケットが入らない、メガネじゃないと入らないという出来具合でございます。やってみ。頭がこう当たってるの見えます？見えへんひっくり返りすぎててもうちょっとで入るんですけどね。ああ、うん、当たってんな。そうなんですよ。うん。これトルク締め難しいんですよ。ほんまやな。やろうと思ったら一回抜いて、逆差しして内側からやったら広いんで。あ、じゃあ外からこれで止めとくから、内側から緩めてくれる？これ使えば別に外緩めるのはできるんですよ。締めるとき中から締めてくれる？ああ、それでいけるかな。これ持っとくからOK です。うん。よいしょ。それでそこで緩めれる？この棒ってストレートで頑張ります。それか中からインパクトでもいいよ。ちょっと緩めるだけ。一旦これで試みてみてもいいですか？俺邪魔？とてもじゃあどっから取ったらいいんだよ。変わっていただければ。どっから取りゃいいんだよ。よいしょ。邪魔な雰囲気出しやがってよいしょ。緩むいけるやろ。よいしょ。ほらな。よいしょ。脇つりそう。
運動不足ちゃう？変な体勢なんで。もしかしたら反対側回ってるかもしれんな。ちょっと確認して持ってまして。大丈夫そうです。はい、じゃあ OK。もうそこまで緩んで OK。じゃあ反対側もとりあえず緩めましょうかね。これで今ブッシュが解放されてふわーってなってるわけですね。でも伸びてるから変わらんかもしれん。足浮いてるからだって。あ、そうか、今プハー状態だね。よいしょ。今度は持ち上げる方だからむずいよ。せーの。おりゃー。いけたじゃん。決まったことによって喉が痛なった。映ってるんですか？映ってるよ。よいしょ。お、すごい、僕のオリアーのあれでここがほんま知らなかった。ちょっと映されへんけどトラの顔が映るからオッケー。はい。じゃあこれですね。馬マジか。馬外して、馬はそのままで、馬から外れるぐらいまでアクセルでジャッキアップするんですね。そうしようか。はい。おい。はい。下がグレーチングやからはい。あ、そういうことですね。車輪のところに負担がかかるので、車輪をグレーチング外にしてですね。グレーチングに負荷がかかってグレーチングが割れないようにしております。これで車体が上がるまで。はい。馬から外れた状態がちょうど1G 状態ですね。お、右は外れかけているぞ。お、外れた。 OK です。これで今 1G ですので潜りにきーこのジャッキが横向いてるから潜りにきーいい言葉やでも外から潜らんでもいけるかな。いけそうっすね。外からストレート2つあったんやねんな。あかんか。そう外からいけるんちゃう？いけると思います。トルクレンチと、はい。それでいきましょうか。トルクが80ニュートン。ソケットは17ミリ。まあそれはなんかえらい緩そうですね。緩くしてんねん。あんたに言われてな閉めたままにしとったらダメですよ、バカになりますよって言っとったやろ。はい。まあ、これはい、合ってますね。はい。80ニュートンです。合ってへんかな。70？ 70。あら、危うい危うい。下のそれなんか見にくいですよね。その一回折れ線になってるから。でもこれやったら75とかになってんだよ。カメラで見ると80はもう一個上ですね。やろ？はい、でもゼロに合わせようと思ったらこうやってまうんやって。次のゼロいったらどうなんですか？あ、それで合ってます合ってます。これでこのロング、あ、そっか、別にいいんか、内からやから。じゃあメガネと起用して両方で力締めれるかな。80も頑張れば。頑張って。はい。
はい。これな、はい。画面にな、なんか覗き見防止みたいなのつけられとってさそれがさ、この下から撮らなあかんとき、このカメラの真正面におらんのな、見えへんねん。不便やで。不便ですよね。このままいけへんかな。やっぱ無理だな。いや、いけるんじゃない？ね、入れたろか？ほら。ほらな。このね、ボルトが突起してなければね、いけるんですけど。ああ、そういうこと？厳しいですね。じゃあ、外これ17で止めてもらって。はい。よし。あ、これ危ないで、ちょっとかかって。ここや。ずれた、さっきのバリンで。よし。筋トレは重たいんじゃん。脇を締めて。これはちょうど地面に突っかかってセンターナットです。80ニュートンってこんな硬いの？オッケー。よし。よし。で、これが効いてんじゃない？ですよね。で、カンカンってしたい。あかん。道路がこっちの方が盛り上がってるから。取れそうなんですね。あっちだとジャッキで上げたいんじゃない？ああ、そうですね。うん。上で取れるか。はい。はい。ありがとうございます。はい。はい、ゲダス。よっしゃ、取れた。はい。反対行きます。よっこいしょ。はい、ありがとうございますね。よいしょ。だからこれ結構簡単じゃ簡単ですね。うん。でもそれだけで変なギシギシを治るんだったらさ。どこだ。そこ。これか。うん。何かが当たってるな。ブレーキの配管か。あ、来た来た来た。今度は上に締めなあかん。よし。よし、いくよ。オッケー。ちょっと早すぎへん、もう一回。おい。わかった。それが80なの？80です。よし。これ見て、ちょっとずつ出幅がちゃうんやって。これ2ミリぐらい出るね。これ1ミリぐらいしか出てへん。これ2ミリぐらい出る。これも1ミリぐらいしか出てへん。塗料が欠けてるからそう見えるんじゃないですか。いや、ボルトが伸びてるんや。絶対伸びてるやん。よし。じゃあトラオさん、はい。締め動画お願いします。あ、もう締めます。はい。はい。よいしょ。はい。はい。なんてこと。動物愛護だって怒られますよ。よいしょ。よし。はい。こんな感じですね。中の、何やったっけ、構造変更に向けて、リアシートの取り付けボルトを埋め殺しというところで、あれをね忘れちゃうと通らないところもあるみたいなんで、要注意ですね。はい、でも今回コーキングなんで戻そうと思えば戻せますもんね。戻さへん。まあ戻したらあかんねんって。その発言やめてくれ。あ、そうですね。戻したらあかんって。手で戻したらあかんから。普通乗車に戻すこともできるっていう。そういうことね。構造変更し直すこともできるってね。
まあ完全にもうそれで乗り切るって方はまあまあ全然。いや俺はもう2人乗りで乗り切る。あ、そうなんですか。ならまあまあそんな感じですね。たまたま近くにあったんですよね。何が？コーキング。ああ何か主語言ってくれんじゃ分からんやん。そう話の流れではい、という感じで、まあ、コーキングで梅殺しで一応過去に通った経験もあるので、まあ、今回も同じようにそれでやってみましたっていうのと、あとは前回の動画でリアのローダウンをしてその公認取るからな。公認取るんですね。はい、シャコタンっていうかローダウンして公認取るから。だからシャコタン公認ですね。はい、はい、もしていきます。で、前回の動画でローダウンの動画をリアローダウンをした後ですね、からキュッキュッキュッキュ言うようになったので、そう、まあ、原因は何かというところで調べてというか音を聞きまくったら、まあ、アクスのところから何でしたっけ、アクスじゃなくてストリーミングアームでしたっけトレーリングアームっていうらしいですね。はい、まあなんかダイハツの時はアクスル言ってましたけど、トレーリングアームっていうらしいんで、まあそこを今回緩めて締め直すというところで、まあちゃんとしたゴムの最初閉まってるのがノーマル車高のまま閉まってるから、はい、それを無理やりサスの方でローダウンしたら、はい、その負荷がかかる、はい、まあさっきトラもそうやって説明したやろうと思うけど、はい、そこをめっちゃゆっくりでめっちゃ見られた。めっちゃ見られましたね。ぬいぐるみ持ってカメラ構えてるから何してんねやろっていうはいということで、まあ、今回緩め直してちゃんと適正なゴム位置に戻したと、なのでこれで泣きが収まるかなというところですね。はい、で泣くようやったらまた他があるかもしれないで、ラテラルもなってんねんな。もうそうなんですか。ラテラルなってるけど、低速やったらなるけど、高速道路走ったりとかしたら全くならへん。だからもうちょっと諦めてる。初期微動じゃないわ。ゆるいトトトトトって揺れに反応するんですね。そう。なるほど。でも俺らほらドリ車にはLSD 入れとった時バキバキって言ってスタートの時言っとったんや、でも走ったら大丈夫やったんや、もうあんな感じで慣れていけば気にならない、全然気にならなくなると思う。このそれなら全然いいと思います、まあ各所トルクでちゃんと管理して締め付けていってるんで、まあ今後もね問題ないかなと思うんで、まあ経過観察でやっていきたいと思います。はい。でまあ今後もいろいろね、まだ多分下げ足りない要素もあると思うんで、今後いろいろカスタムメンテナンスやっていきたいと思います。はい。ということでよろしければグッドボタン、チャンネル登録、コメントお願いします。ご視聴ありがとうございました。なんだ。ディディーン。変なおにぎり止まったのか。おにぎり。あそこに。おにぎり。ジャッキのバーが邪魔だ。違う。ピラミナンバー隠したのに。ラジオの